こんにちは、モーリーです。旅は自己投資ということで、今回は一生に一度は行ってほしい、実は最高なのになかなか行かない日本最北の町、北海道稚内の旅をお届けいたします。最北の絶景、絶品グルメ、至高の温泉と揃いすぎて、まさに大人の穴場旅行先。これは見逃せません。ぜひ大画面でゆっくりご覧くださいませ。それではどうぞ。稚内市は北海道の最北端に位置し、日本で最も北にある町、人口は約3万人です。アイヌ語のヤム稚内、冷たい水の沢がその名の由来で、稚内は日本のてっぺんとして知られ、宗谷岬などの自然景観が魅力です。まさに日本の北の玄関口として特別な地理的な特徴を持っています。また日露友好最先端都市としてロシア・サハリン州との交流も行っていました。しかし2022年のロシアによるウクライナ侵攻以降、国際交流は途絶えたままです。この影響で長年の友好関係が脅かされていますが、稚内市は交流再開を目指して動きを見せています。稚内の食文化は豊かな海の恵みを生かしたものが多く、特に稚内港で水揚げされる新鮮な魚介類は絶品です。中でも稚内のタコは全国的に有名で、プリプリとした食感が特徴です。この地域ではタコをしゃぶしゃぶで味わうタコしゃぶが名物料理として人気を集めています。また稚内産のウニは利尻昆布を食べて育つため、特有の甘みがあり濃厚な味わいが魅力です。ウニ丼やウニの刺身は訪れた際にぜひ味わいたい一品です。さらに稚内の冬は非常に寒冷な気候で、寒さが厳しい時期には流氷を見ることもできます。オホーツク海沿岸には流氷が押し寄せ、自然の厳しさと美しさが共存する絶景が広がります。このような冬の自然現象は稚内ならではの風景と言えるでしょう。アクセスは羽田空港からも直行便があり、1時間55分で行くことができます。各地方からも新千歳空港を経由して、新千歳空港から55分で稚内に到着します。稚内からは利尻島や礼文島へ行くこともできるので、まとめて行くのもおすすめです。また旭川からレンタカーで行くのもおすすめのルートです。他にも夜行バスを使った行き方などもありますので、ぜひお調べくださいませ。それでは最北端の絶景グルメの旅を一緒に楽しみましょう。はい、こんにちは、森です。旅は自己投資ということでですね、今日からですね、北海道稚内と利尻島、礼文島の旅に出かけたいと思います。その前に一旦東京に寄って東京の用事を済ませるので東京に向かいます。今日は珍しく15分前に到着しました。モンゴル以来のね旅になるので、ちょっと早めに出ました。さあ着きました。駐車場のあれもします。荒れてないね。ここは ANA の1人マイルで取りましたんで、行きたいと思います。さあやってまいりましたね。海外に行きそうな雰囲気ですけど、国内線なんで2階に行きます。はい、大分日田の旅でね、梅響っていうところに泊まったんですけど、そこで一緒だったね男旅友禅さんとまさか出会いまして、顔出しできないんであれですけど、乾杯させていただきます。偶然です。もうあと5分ぐらいで行かないといけないのに、まだお好み焼きは出てこない。最悪もう友禅さんに食べてもらいます頑張ります。
さあ今日はですね、旅行系 YouTuber とかインスタグラマーが集まってね、バーベキューをやるということで、浅草ツリーハウスというところでやるんですが、ここかな、あ、ここですね。どうもどうもベトナムひろみさんいらっしゃいますね。いやいやここでやります。来た、これが東京ですね。モンゴルの後の東京、違いすぎる。しかもこれはまだまだライトアップ序の口らしいです。はい、稚内駅行きます。40、はい。さあ初めての稚内行きます。いや暑かったんで涼しいところに行けるのは嬉しいですね。今12時36分です。9月3日 ANA で羽田から稚内まで直行便で行くことができます。最高ですね。はい、1時間半遅れでようやく出発です。どないなってよかった、今日レンタカー借りなくて。着きましたね。初めての稚内駅やってまいりました。1時間半ぐらい遅延したんですけど、バスとかがそのまま待ってくれてるみたいですね。タクシーだと15,000円上限で ANA が負担するみたいな感じで言ってますね。バスで行けるんだったらバスで行った方が ANA さんも利益取れると思うんで。結局めっちゃ遅れましたね。こじんまりした空港になってますね。でレンタカーを明日借りようと思ってるんで、今日はこのアクティブバスっていうので行く感じかな。駅前ターミナルまで行くって感じですね。これじゃないんかな。とりあえず外に出てみます。あれなんかな、フェリーターミナルまで行くって言ってるな。駅が近いね。とりあえず行くか。いや涼しいっすね。さすが稚内。僕半袖半パンですけどちょうどいいぐらい。 JR 稚内駅に来ました。快晴ですね。いややってまいりました。素晴らしい。もう僕が泊まる宿がもう目の前ですね。バス降りたとこ目の前にあるんで、ここにとりあえず荷物置いてからちょっと散策行きましょうかね。でどうしても行きたかった店がね、今日予約取れなくて明日にしたんで、今日はどっか空いてそうなところに入りたいと思います。お店もねそんな多くないというか、結構あるのはあるんですけど、せっかく稚内に来たんでここ行きたいなみたいなところはそこまで数多くないんで、じゃあ一旦今日は多分ここのエリアで一番安い宿じゃないんかな。ゲストハウスなんですけど結構綺麗ですごい良さそうやったんでここにしました。もう飲み歩きなんでね、寝れたらいいんでここに入ります。こんな感じですね。月間のキャスト、こんな感じで綺麗ですね。さあちょっといろいろ見る前に明日レンタカー借りたいと思うんで、レンタカーのことをちょっと聞きに行きましょうかね。空いてるかな。レンタカー借りに行きます。
いやしかしね、この稚内予約する時にもすごく思ったんですけど、もうホテルとかレンタカーとかがめっちゃ高いですね。同じ日本とは思えないぐらい高い。だってドーミーインとかも本土にあるドーミーインより2倍ぐらいしますよ。だから僕ゲストハウスでもそんな劇的に安いって感じじゃないですからね。本日満車となっております。なんてこった。明日は行けるのかな。結構やばそうやな。なんと今確認したらね、フォレスターっていう、スバルさんの大きな車しかないらしくて、明日6時間だけ借りても1万2000とかするんで、ちょっと一旦この目の前のトヨタレンタカーさんにも話伺って決めたいと思います。ここも本日満車ってなってる。どんだけ需要あんねん。明日あるかな。ほんと高い。宿より高いですからね、レンタカーの方が。もうこの稚内とレブン利尻全部そうっす。なんと先ほどのトヨタレンタカーは明日も今日もいっぱいだということで、レンタカー借りるか。1万いくら6時間できついけどな。しょうがないか。タクシー貸し切ってなんか回った方が安いんじゃねえのっていうぐらいな感じですけど。はい、今タクシー会社に連絡して、明日そのタクシー貸し切ってこう回ってくれるのいくらかって聞いたら、本当に主要どころ、野ジャップ岬とか宗谷岬とか回って3時間40分ぐらいのプランで2万7000円かかると。高いっすね。やっぱレンタカー借りた方が安い。レンタカーにしよう。フォレスターにしよう。無駄にでかいけど。はい、無事に明日のレンタカーの予約が終わりました。明日の12時から6時まで、借りるということで、なんと最初1万2000とか言われたのに9500円でした。なんか会員登録してたからかな。なんかめっちゃ安くなったような気がするけど、普通に考えると6時間で9000円高いですけどね。でもちょっと得した気分で行きたいと思います。クレジットカード払いもできそうなんで。というわけで今日は今5時半ぐらいなんで、飲み歩きね行きたいと思うんですけど、その前に駅とか海が見えるんでその辺行ってみましょうか。で明日ね、朝11時から打ち合わせがあって、11時から12時まではこっちに戻ってきとかないといけないですけど、その11時までに野シャップ岬の方にウニ丼が食べれるお店があるんで、そこは明日行きたいなと思ってるんですけど、その辺もなんかバスで行けるみたいですね。稚内駅ですね。なんか空が広いというか雄大ですね。で気温もやっぱ涼しいですね。23度か。モンゴルほどではないけどやっぱ涼しいですね。駅の端っこにこういうのがあるということだから、そうか、ここがもう最後の最北端の駅っていうことか。端っこになってるんですね。稚内駅やってまいりました。桃鉄でとかしか行ったことがなかった稚内、ついに来ました。朝ごはん食べるとこはね、その南稚内っていうちょっと一駅行くところに行くんで、電車も乗ってみたいと思う。今日はこの北側で食べようかな。南稚内までは200円で行くんですね。こんな感じですね。僕はもうここに泊まってるんで、この辺にね、なんか稚内といえばタコしゃぶが有名らしくて、そのタコしゃぶが有名なお店にちょっと行きたいなと思います。ただね、ちょっと Google 評価悪いんですけど、空いてない時は結構あるから、それで評価下げてて、行った人はめっちゃ満足してる評価ばっかり書いてたんで、そこ行きたいなと思います。あとね、もう一つ有名なところあるんですけど、そこは観光地プライスというか、稚内行ったらここみたいなお店らしいね。ちょっと覗こうとは思うんですけどね。というかもう腹減ってきたな。もう行こうかな。そういえば今日昼食べてないな。なんか2軒も3軒も行けるような感じにお店が開いてる気がしないんでね、確実に確保しないといけない。結構夕食難民になりかける人がもう多いらしいです。コンビニみたいなのもない？もしかして。はいね、ちょっと街歩きしていこうかなと思うんですけど、結構シャッター街みたいな感じになってますね。ここなんか商店街っぽい感じになってますが、割となんか寂れた感じで、なんかここの風景がなんか YouTuber も上げてたような気がするな。稚内がやばいみたいなね。本当お店を探すのも大変ですね。ペットショップは生きてます。ここがフードマーケット相沢。北の橋ベーカリーも良さそうな感じであったような気がする。ここスーパーなんですね。午後7時までか。なんか買わないと今のうちに買っとかなあかんな。ちょっと買っとくか。ここで夜ね、最悪食べれんかったら困るんで、ここでちょっと稚内っぽいの買います。いやー、今ね、買い物
終わりました。なんかやっぱりね、ここだけのものを買いたいなと思って、お酒とかその稚内限定のやつとかね買ったりしたんですけど、後で紹介しますね。なんか食べ物もなんかないんかなって思ってずっと探してたけどなかなかないから、もう諦めてたところに酒のつまみっすよ、そこにめっちゃありました。ホタテだったりとか、もう本当にいっぱいありました。二次会っすよっていうか、もうこのスーパーだけでむちゃくちゃめちゃくちゃもうこの買い物だけで6500円も使っちゃいました。もう1軒目相当やんけみたいな、ね、いや高いっすね。でも絶対楽しい。あ、なんや、あそこにもセイコーマートもあるやん。最悪そこで買えてたな。こんな急がなくてもよかった。でちょっと1個だけ景気づけにね、稚内来たのに全然稚内に来た感じ今してないんで、それだけやりたいと思って、これです。稚内牛乳飲むヨーグルト。これで稚内に来た気分ね味わいたいと思います。それでは稚内飲むヨーグルトいただきます。あ、やべ、ちょっと振るの忘れてたかな。またこれやらなあかんやん。どこでやったこれ。多良間島でやった。うまい。あっさりしててうめえ。さすが最北の地。またおかしいよ、また髪の毛おかしいこと。風が強い。それで先ほどね、視聴者さんにもスーパーでお声掛けいただいて、船こうやって揺らすやつめっちゃいいっすみたいな、ありがとうございます。というわけでちょっと一旦荷物を置きに行きます。これ持ってさすがに居酒屋には行けんわ。めっちゃ早い。さあ、それではね、ちょっと仕事も落ち着きましたんで飲み歩き開始したいと思います。今6時42分ですね。まずはこっち側ちょっと行ってみるか。この先にちょっと有名店があるっぽいんで、そこまず見に行ってみましょう。ドーミーンもありますね。でもゲストハウスでね、僕なんか一部屋個室を借りたつもりだったんですけど、なんか旅行サイトの不具合かなんかで結局12人が寝泊まりするねドミトリーやったんで、それやったらホテル泊まっときゃよかったみたいな。こんなお店もありません。ジンギスカンもいいな。本日大入りと看板で書いとったら毎日やんけ。でもなんかちょこちょこありますね店が。さっきのジンギスカン屋さんは10兵衛。あ、ここも結構串焼き店で評価高いですね。10兵衛。もしどこもダメそうやったりしたら行こう。二次会もありですね。この吉岡、ここも定食屋でGoogle 評価4.1 なんで悪くないですね。意外となんとかなりそうやな。どっかには入れるでしょう。でこの先に有名店、ここですね。ここが有名店みたいですけど、なんかそんなにいっぱいではなさそう。なんか行けちゃいそうな感じですね。このたけちゃん、これ有名店みたいです。ここに行くのもありやな。ちょっとまずは一番狙いの場所に行ってからここにしますかね。しゃぶしゃぶレストラン、 Google 評価 3.9 なんですけど、店に行った人はみんないい評価なので、これはちょっと今までにない例外のパターンな気がするんで、僕のちょっとモーリーレーダーがね、ここはいけんじゃないかなっていうアンテナが出てます。そういうのもあっていいと思うんですよ。やっぱ悪い評価を不当につけられてるお店とかもあると思うんですよね。いやこれで行ってみて、いややっぱそら 3.9 やったってなるとあれですけど、ここですね。郷土料理車屋源氏、全然読めへんなこれ、なんて書いてんねん。ここ行きたいと思います。いっぱいかな。あ、空いてるんちゃう。満席でした。なんてこった。何いろいろ考察してたのとか意味ないやんけ。いろいろなんかああだこうだ言ってたけど、結局空いてなかったら何も調べられないんですよ。なんてこった。そら予約せんかったらそうなるかな。ちょっと調べよう。なんか空いてそうに感じたのにな。あそこはちょっとダメですね。じゃあここよかん。こっちもちょっと歩いてみるか。せっかくなんでいろいろ歩いてから行きましょう。結構ね、なんか男の人の一人旅とか多いっすね。やっぱあれですかね、その最北端っていうところを制覇したいみたいな欲って、なんかやっぱ男性の方が強いような気がするんですよね。
なんかゲストハウスを見ててもわざわざこう居酒屋とか行かずに自分で買い出しして食べてる人がいたんで、なんかご飯とか目的っていうよりは最北端を制覇しに来たみたいな、そんな感じするな。ここがいつみここ 3.6 だな。でここ 3.7 だな。じゃあさっきのちょっと有名店足伸ばしてるか。穴場だけじゃなくてこの定番を押さえておきますかね。おそらく稚内に来たらもうここみんなここ行くんじゃないかなみたいなところですけど、車もそこまでいっぱいじゃないし、もしかしたら空いてない？いっぱいですか？1時間半待ちですか？1時間半待ち、これはいかんっすね。何がちょっと空いてるかもしれんやね。普通に人気店やないかい。なんやねん、稚内今ちょっとオフシーズン入ってきたんじゃないの？半端ないっすね。じゃあさっきちょっと気になってたジンギスカンのとこ行くか。ここはなんか良さそうっすね。いっぱいでした？今結構断られてるけど、今僕が出たんで一人だったあ本当ですか。なんか時間よかったですか？チャーメン食べたんです。チャーメン、はい、チャーメンは美味しかったです。はい、はちょっとだけどうしようかな。ここ行くか、このお店今一人出たんで行けそうな気がしますが、23時まで空いてるんでね、これちょっと2軒目でチャーメン食べるのが良さそうだな。定食もあって食事もちゃんとできるとか、現金のみなんですね。僕も今回もうちょっと15万ぐらい現金を下ろしてきました。念のためにね。もう全部車もなんか宿も現金みたいなとこ多かったんで、今回の旅あそこが気になるな。10兵衛から行くか。ここ良さそうやな。エゾシカ肉とか食べれるんや。俺はうまそう。ここ行こう。いっぱいかな。微妙やな。いっぱいっぽいな。これは食べたい。これもいいな。いただきます。じゃあジンギスカン。モンゴルのラムもうまかったけど、やっぱここのラムはめちゃくちゃうまいっすね。エゾシカ。エゾシカの方が歯応えがあるな。こっちのお酒飲みたいな。日本酒飲みたいけど日本酒合わんしな。
電気ブランハイボールって電気ブランってなんだ。このお酒視聴者さんからね1回いただいたことがあるんですよ。ありがたいですね。最北端のお酒いただいてたんですね。この日本酒1号国分ですが、はい、国まれって言いますか。国まれ。国まれ。ジンギスカンにちょっと日本酒あるか分かんないですけど。ホタテバター。青森を思い出す皆さん。めっちゃうまいこの酒。よいしょ。いやー美味しかったですね。海鮮からじゃなくてね、いきなりジンギスカンからスタートだったんですけど、いや美味しかったですね。でやっぱ北の方の人は南の方の人と比べていきなり話しかけてきたりとかがないんで、ちょっとこう食べながら喋りづらかったですね。でも最後の最後に話しかけてくださって、なんかいろいろおすすめ教えていただいたりとか、やっぱちょっと違うんですよね、特性が。南の人ってもう誰かに構わずこう話しかけるみたいな感じですけど、北の人は結構最初壁あるんですけど、一回仲良くなってしまえばめちゃくちゃいい人みたいな、そういう感じの人が多い気がします。これはもうやっぱ気候の影響あると思います。ここ行きたいと思います。次ここでチャーメンっていうのをねちょっと食べたいですね。刺身もでも食べたいな、機貝とか食べたいな。ちょっとここ2軒目行きたいと思います。もうさすがに空いてるでしょ。なんと今から大人数の方が予約入ってるということでダメでした。マジっすか。でもすごい意地悪してるわけじゃないんやけどって謝ってくれて、行きたかったな。明日行けるかな。明日行けたら行こう。こっから行けるとこあるんか。もうここも閉まってるな、さっきのところも。いやー一軒でも入れてよかったな。さっきの店もね、僕が食べてる間にも何人も来たんですけど結構断っててね、やっぱ運が良かったですね。こっちも閉まってるな。もうなんか8時やのにもうなんか終了の雰囲気やな。それだったらさっきの店でもうちょっと食べてもよかったね。意外と安かったですね。4000円いくらで済んだんで、もうなんか7000円ぐらいいってるかなと思ったんですけど、美味しかったですね。エゾシカの肉も美味しかったし、ラムもほんまに美味しかったですね。お酒も美味しかったですね。いややっぱグルメいいっすね。グルメが良くてこんだけ涼しいっていうのはやっぱいいっすね。クレジットも使えたしな、さっきの店。いやで明日朝海鮮食べに行くんでちょっと楽しみですね。どれほどのものがウニあるんかな。いやー涼しいっすね。ちょっと肌寒いぐらいですね。のぐれかと思ったらめぐれでした。ここもGoogle 評価 4.0 で悪くはないですね。ちょっとうろちょろしてみますか。本当になんか繁華街って感じではないですね。ちょろちょろ店があるっていう感じで、この辺はスナックとかもあるんですね。スナック油屋藤川スナックエスポワール、いいですね。ここは良かったですね。点数ビストロ、はい。明日ね車を借りる日本レンタカーさんの横に親父というなんかお店があるんで、ここ行ってみようかな。ここも癖が強いとか言ったけど、クローズドになってる。マジかよ、半端ないな。なんでやねん。っていうかまだ8時半ですからね。で Google の情報ではもうここ11時まで空いてるってなってるのに、いやマジでこれ食事難民になるな。2軒目難民になる。いや涼しくて快適。よかった買ってて。あとは宿で食べるかな。宿でシャワー浴びてから、ね、お酒も買ってるし、でもセイコーマートもあるからセイコーマートも行くか。
いやー、皆さんも学べましたよね。本当にここで飲み歩きの旅をするっていうのはちょっと難しいですね。一見を楽しみ尽くすみたいなね、そういうことを教えてくれるんですかね。なんかもう最初から2軒3軒行くことが当たり前で、そうやって一つのお店に敬意がないっていうことじゃないですかね。もうこの稚内の町はもう一つの店に集中しろと。何でもそうじゃないですか。仕事でもそうじゃないですか。なんかすぐこうもっといい仕事があるんじゃないかっていう目移りして一つの仕事に集中しない。それをですね、ちゃんと一つのことに集中することでそういう喜びが得られるみたいな、そんなことを教えてくれるんですね、この稚内の旅は。まさに旅は自己投資。いきなり教えてくれるんですね。そんなとこなかったっすよね、今まで。行こうと思えば5軒も6軒も行けるような、そんな街ばっかりでした。でもここは教えてくれる。一つ逃したらもう二度と手に入れられないぞと教えてくれてますね。素晴らしい。さあ、ゲストハウスはね、ロビーに来ましたけども、ここで今日買ってたこれですね、北海道ハイボールガラナ風味、あとこれホッケ燻製スティック、これうまそうですね。これは稚内の会社、ホッケは北海道産、これはいいですね。これ来ました、昆布、北海道産の昆布で北海道稚内の大東食品が加工してます。これはうまそうですね。でこれもですね、これも昆布、これ来ました、パリポリ焼き昆布、北海道産の昆布、これもうまそうですね。でまだあります。うまそうですね。これホタテコッコ、ね、国内のホタテを稚内の会社が加工していると。でしかもタンパク質 36g もあります。脂質 6.6%、 かなり優秀な食品ですね。トレーニングにもいい。そしてこれはうまいでしょ。カツオね、アスタキサンチンが入ってます。赤帰りのね栄養素入ってます。北海道産の鮭、これはうまそうですね。そしてセイコーマートで山わさび塩ラーメン買っちゃいました。ちょっとこれ食べれるんかな。じゃあいただきますね。北海道ハイボールガラナ風味、いただきます。うまい。ちょっと昆布食べてみよう。いただきます。つまみになるな。ただちょっとこのガラナハイボールの当てとしては弱いな。日本酒がいいな。日本酒も買ってるんですけど、そういえば冷やしてます。うまいですね。これタンパク質 5.6g に対して脂質 0.1g、 優秀ですね。ただカロリーは割とありますね。同じ昆布でも違う種類、磯の本昆布、こっちは硬いですね。硬い。硬いけどこっちの方がつまみになるし、顎が鍛えられます。モンゴルのマトンレベルです。うまいな。持って帰りたいな。持って帰れるように口が閉めれるようになってますけど、これいきましょう。ハラス、これはね、なんか北海道の方がオフ旅の時に買ってきてくれたものでもあるから、うまいです。これはうまそう。これ絶対うまいやつ。これも顎鍛えられるな。これ永久に噛み切れへん。これで一晩過ごせますね。これぞつまみやな。ついついボリボリ食べてしまいますが、これいいな。最後パリポリ焼き昆布いただきましょう。パリポリ感、これはさっきと違ってすぐ噛み切れそう。いただきます。お、うまっ。これうまい。昆布の概念変わったな。うまっ。でもこれ北海道の道東で採れたやつですね。稚内ちゃうわ。うまっ。これはまあまあ脂質もあるな。タンパク質 8.3g に対して 4.5g。
しかもこれチャックで閉まらへんやん。食べてしまうのが無念ですね。チャックしてほしかったこれ。稚内限定男山最北コールってやつです。何が違うんか分からんけど、普通にうまい。スーツ着てる人も多いな。やっぱ宿が高いからゲストハウスに泊まるんですね。おはようございます。今日も快晴ですね。さあノシャップの方に行きたいと思います。ただどっから行くんかがわからん。どこのバスや見るし、あ、なんかノシャップ駅って書いてんな。2番乗り場あれやな。会議がね11時にあるんで、今8時36分です。ノシャップで海鮮丼食べて、でとんぼ帰りしたいなと思ってます。それでそこで会議したいと思います。まあ最悪はノシャップでどっか青空でも会議しないといけない可能性がありますけど、これですね、バス乗り場。ノシャップ行き8時やから行ったそう40分に来るな。よしよしよし、いいぞ。あと5分後に来る。やばいやばいやばい。トイレ行ってたらあと1分や。ほんまに来るんかな。心配になってきたぞ。誰も待ってないし。いや、いいっすけどね。行く人が少なかったら海鮮丼のお店も並ばないで済みますからね。漁師の店っていうところとカラフト食堂っていうのがあって、カラフト食堂が良さそうなんです。で9時からってなってるんですけど、これもなんかだいぶ前から空いてたりとか当てにならないって言ってたんで、とりあえず行ってみたいと思います。多分到着はちょうど9時前ぐらいになると思うんで楽しみですね。めっちゃうまそう。今もう41分になりましたけど来ませんね。ちょうど僕この前に行った旅がモンゴルで、モンゴルも時間を基本的に守らないというと悪い言い方ですね。そんな時間を気にしない生活をしてる方々なんですけど、それ学びがすごくあったんですけど、もしかしてこの日本最北の地もそういう感じなんでしょうかね。来ませんねバス。どないなってん。しかし涼しいですね。今9月4日なんですけど、今8時43分の時点で22度ですね。めっちゃ快適。僕半袖半パンに着るリュック着てますけど、それでちょうどいいぐらいですね。長袖着てる人も多いですね。しかしバス来んな。大丈夫なんか。タクシーで向かった方がええんかな。タクシーで向かっても多分1メーターぐらいじゃないかなと思うんですよ。1メーターでも7分ぐらいなんで、帰りとかは時間がなかったらタクシーで戻ろうかなと思ってるんですけどね。いやしかし気持ちいいな。ちょうどいいぐらいですね。あ、なんか来たぞバス。あれかな。来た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 。これやな。終点はノシャップでしたね。10分ぐらいで着いたかな。で料金が220円ですね。安いですね。ただスイカとかイコカとか使えないです。あれが利尻富士かな多分。ここから帰るんか。今度はこれ駅前ターミナル行くんやったらこれやな。10時35分ぐらいに乗れたらいいですね。いやー素晴らしいっすね。気持ちいい。いやーなかなか見応えがある感じだ。水族館とかもあるんですね。あそこが漁師の店ですね。あそこもちょっと行きたいとこですけど、それよりもこっちのカラフト食堂の方に行きます。ちょっと見えてますね。いやすごいな。海がもう水平線がまっすぐすぎて、なんかコンクリートみたいに見える。すごいですね。海の見え方が全然違う。後でちょっと見に行きたいですね。いやーまたなんか景色が違うな。南の島とはまたちょっと違う雰囲気あるな。建築様式もなんか若干違いますよね。なんか本土のものともまたちょっと違う。なんかちょっとこうカクカクした感じというか面白い建築。もう消火栓もなんかぐにゃっと曲がってるけど、なんやろこれ。来たー、ウニ丼、お食丼。
お食事でカラフト来た。うわ、といきなり鹿いるやん。エゾ鹿。これ行きましょう。営業中です。これにしようかな。ライダー人気ナンバーワン、生ウニ3色丼。これいきましょう。来ましたね。これは素晴らしい。いただきます。やばいっす。じゃあいただきます。まずウニからいただきましょう。これだよな。これのために稚内来たんだな。ホタテいただく。ホタテ。いやもうずっとウニの甘さが体中に残るホタテ。ホタテもうまい。確かにウニを2倍にした丼の方が人気っていうの分かるな。ウニが圧倒的にうまい。他も全然うまいですけどね。いろいろ食べたいから僕全部にしたけど、次来るんやったらウニだけでいいかも。カニもいただく。カニもうまい。やっぱウニが圧倒的やな。朝から幸せやな。こんな朝飯。支払いは現金だけっぽいですね。それはちょっと残念ですけど。最初この店並ぶかなと思ったけど、やっぱりあれなんですね。繁忙期じゃないから最初は結構客多かったけど並びませんでしたし、もう今の時間なんか僕ともう一組ぐらいしか残ってないんで来やすいですね。7月8月とかやって行列できると思いますね。まあ僕が食べるの遅いだけですけどね。みんな食べ終わってる。いやー美味しかったですね。いやーカード払いができないことだけがちょっとね残念でしたけども、ね、すごいこのステッカーとか力入れてるんでね、ここの経費カード決済導入の経費にしてくれんかなみたいなね、正直そう思いました。まあこうやっていろんな飲食店とかがあって、おそらくカラフト食堂が一番人気なんですけど、やっぱ繁忙期になると空いてなくてこっち側に行くみたいなこともあるんでしょうね。水族館とかもあります。はい、今日は水族館は行きませんが水族館もあります。北にいる魚をこう中心に見れるということですね。いやー海や海。ノーシャップ岬、本日の日の入りは6時5分か。なるほどな。いや海のこれ水平線見てくださいよ。めっちゃはっきり見えてるねえ。なんか南のこうシュノーケリングができるような海もいいですけど、またこれもいいですね。海はいい。風強。俺の声入ってんのかちゃんと。いやー雲一つない天気最高。ちょうどね先週が大型の台風が来てたんで台風一過ということで、うわあれ利尻富士ちゃんめっちゃ綺麗やん。最高。来たノシャップ岬来ましたね。ノシャップ岬から利尻富士が見えてる。半端ないですね。美しい利尻富士見えてる。蚊が時を刻んでますね。
はい、このノシャップ岬はですね、日本の北海道稚内にある岬ということで、宗谷岬と並んで北海道の最北端に近い観光名所の一つとなっていると。日本海に面しており、天気が良い日には遠くに利尻山を望むことができます。望めてますね。そして夕日が美しい場所としても知られており、観光客や地元の人々に人気のスポットですと。でここはね、特に冬の寒さが厳しい地域にありますが、その分冬の景色も魅力的だということですね。氷点下の海を背景にした風景は一見の価値がありますと。お、なんか神社っぽいのあるな。いやいや、普通に鹿おるな。でかいな。しかもなんか奈良の鹿よりも一回りでかい気がする。ああやって漁師さんがいるところに普通にこうやって鹿がいるんですね。バス来ましたね。今9時55分です。10時1分に出そうですね。思ったより早く帰れそうでよかった。打ち合わせも間に合いそう。さあ10時14分戻ってまいりましたね。11時からね打ち合わせあるんで、ちょっと今から打ち合わせの準備したいと思います。セイコーマートで飲み物だけ買っとくかな。バス便利ですね。現金払いのだけが残念ですね。本当にこの稚内の旅、現金払いだけはねちょっと引っかかるところですね。カード使えてほしいな。さあ打ち合わせも終わったんでレンタカー借りに行こう。今12時16分ですね。12時から借りることにしてましたが、お昼ご飯食べに行きたいと思います。お昼ご飯もめっちゃうまいとこチェックしてたんですけど、昨日夜飲んだ店で話しかけてきてくれたお客さんの方もおすすめしてた店でした。めっちゃ楽しみです。おー、伊東温泉の旅以来のフォレスターですね。スバルさんのアイサイトも入ってる車なんで安心っすね。ちょっと高かったけど安心やからありっすね。ぜひ伊東温泉の動画を見てくださいね。さあやってまいりました。武蔵です。ここ来たかった。すっげえ茶漬けがうまい。来ました。酒茶漬けめちゃくちゃうまそうですね。これ最初は普通のサーモン丼みたいな感じでサーモン刺身的にいただいて、その後に利尻昆布を出し、それをかけて食べるとめっちゃうまそう。それではいただきます。まずはサーモンをそのまま刺身のようにいただきます。うわ、何このサーモン。自分が今まで食べてきたサーモン何やったんってぐらい、歯ごたえもあるし甘さが全然違う。これはやばいわ。これはすごいな。サーモン丼みたいな感じでいただく。最高やな。それでは利尻昆布のお茶漬け入れてみましょう。香りがすごい。めっちゃいい香りする。初めてですよ僕利尻昆布。名前だけ聞いたことありましたけど、もっと入れた方がいいな。いただきますね。これはうまい。サーモンめっちゃうまいし、マジでこの利尻昆布の出汁めっちゃ合う。
ただめっちゃすごいボリュームや。2人で食べてもいいぐらいな。定食とかもあるんですけど全部ボリューム多くて、なんか持って帰ったりとかおにぎりにしてもらったりとかねしてるみたいです。良心的っすね。優勝っすね。ごちそうさまでした。うまかった。道路に鹿注意って書いてますね。鹿がよく出てくるんでしょうね、多分。しかし美しいな、気持ちいいな。海の色がほんと違うな。右側鹿注意って書いてる。うわ、自転車乗りとか多いな。めっちゃ気持ちよさそうやな、こんなとこ自転車走ったら。最高っすね。いや、それにしてもフォレスター借りれてよかったな。やっぱめっちゃ楽っすね、運転が。もうほぼ自動っすからね。その全貌についてはね、このアイサイトの僕の伊東温泉の動画見てください。宗谷岬、ここですね。白い道っていうのもあるんや。後で行くか。さすがにここはお客さん多いな。やってきましたね、宗谷岬。素晴らしい天気。宗谷岬についてちょっとチャット GPT で調べてみましょうか。宗谷岬は北海道稚内市に位置し、日本本土の最北端にあたる岬ですと。オホーツク海に面しており、天気が良ければ約 43km 離れたロシアのサハリンを望むことができますと。宗谷岬はね、歴史的にも重要な場所であり、特に日露戦争における艦隊の通過地点として知られていると。で、北極圏に近いため夏には白夜現象が部分的に見られることも特徴と。間宮林蔵、江戸幕府からの命を受け北方探索に赴いた間宮林蔵は1809年に間宮海峡を発見して、樺太が島であることを確認しましたと。なるほど、樺太見えてんのかな。あ、見えてるんじゃん、あれ。見えてるな、あれ樺太ちゃん。これこんなに人が並んで順番に取るってことはいつものやつできないですね。これが日本最北端の地です。素晴らしい。これですね、日本最北端の地からチャンネル登録よろしくです。来ましょう。樺太がうっすら見えてますね。うっすら望むことができてます。この先の方に樺太が見えてるね、うっすら。日本最北西端ちゃうわ。日本最北ですね。日本最北の地に来ました。最高ですね。めっちゃ恥ずかしいっす。めっちゃ見られてます。で、せっかくねここまで来たんで、いろいろちょっとお店もありそうなので見てみたいと思います。いや、素晴らしいですね。なんかもうここに店立つだけでちょっと売りみたいになりますもんね。最北端のお店みたいなね。今僕はもう日本最北端の YouTuber ですからね。いやー、大事ですね。なんかこう一つ誰にも真似できない特徴みたいなねを出すことってすごい大事だと思うんですよ、ね、何をするにも、お店するにもそうだし、自分のことを売り込んでいくにもそうだしね。でもここはね、もう本当にここにお店建てるだけで日本最北端っていうね、もうブランドがつくんですよ。それだけで強い、なんかすごそうに見えるみたいね。
から僕たちもね、自分の中の日本最北端みたいなものを作っていかないといけない、そんなことも教えてくれるんですね。この日本最北端の旅はまさに旅は自己投資ということですね。皆さんも作っていきましょう。自分の中に日本最北端、最北端じゃなくてもいいけど、なんかそういうね、絶対他に真似できないですからね。この最北端っていうのはもうここにしか作れないもんですからね。オリジナルの店、映像や、お土産か、この木も売ってるんか。ここも最北端のお店として有名みたいですね。はい、たださっき僕食べたばっかりなんでね、さすがにちょっともう食えないです。スイーツがむしろ欲しいな。日本最北端のスイーツ屋さんないんかな。ここも食堂最北端、日本で一番北の食べどころ、半端ないですね。でもデザートとかないんかな。日本最北端のソフトクリームとかないんか。チャンスやな。作るか、ここに日本最北端のソフトクリーム屋さん。誰かいませんか、一緒にやる人。ないんちゃうん。みんな普通のご飯屋さんとか宿、日本最北の宿もあるね。それもいいでしょう。でも日本最北のソフトクリームもいるんじゃないですか。あの形で、あの最北端の地のあのモニュメントの形のソフトクリームとか作るべきちゃうんすか。もう言いましたよ、僕このアイデア。ここにあったりして入ってみよう。なんと最北端に流れ着いた自然の氷、流氷館入り口あって、そんなん見えるね。無料で見えるみたいですね。すでになんか寒い。ここ入れるんや。うわ、寒っ。おお、寒っ。めっちゃ寒い。昔僕自動車系のね仕事をしてた時に、こういうなんてマイナス25度の部屋とかでエンジンかけるみたいな仕事をしましたけど、そんな寒さやな。半端ない。これが流れ着いた氷っすか。リアルやな。絶対登らないでくださいね。万が一の事故の場合は責任は負いません。そりゃそうでしょう。僕もこんなとこ登ったらもうつるっと滑ってもこの動画お届けできなくなりますからね。どうしよう、これ一頭マジのやつが紛れたりとかしたら、すごい、めっちゃ寒い。寒い。早く出よう。たった5分もかからず楽しめますけど、せっかくなんでここで募金しときましょうか。入館料無料とはいえそれだかいただいたんでね。今ねいろいろ中見てきたんですけど、ありませんでしたね。日本最北端ソフトクリーム、これはいりますね。でグッズもね、なんかもうちょっと欲しくなる感じにできるんじゃないかなみたいな、なんかそんな感じ思いましたね。もっとおしゃれにできるんじゃないかなみたいな、そんな感じしました。偉そうに言ってすいません。なんかいろいろ泳いでるっすね。カモ、何かが泳いでるカモみたいなのもいるし、なんかサギみたいなのもいる。カモメか、あれは。トドはいないんかな。アザラシ。危ない、見逃すとこやった。あの上にもなんかありますね。あそこも行くべきやな。ああやってバスで行くこともできるんな。あれは観光バスか。一応バスでも行けんことはないんですけど、なんか1日にね多分3本ぐらいしか便がなかったんで、でもレンタカー高いんでね、いや一応安く済ませたいとしたらバスで行くべきやと思いますけど、売ってないな。宗谷の塩って書いてるけど、宗谷の塩を使ったソフトクリームはないんか。バスの時間書いてますね。これです、だから今の時間やったらこれどっち帰る方向、ちょっとどっちかわからんな。なんせ4本しかないですね。よかった、さっきの間に撮ってて。めっちゃ客増えてるやん。稚内来たらもう、いやむしろここに来なくて稚内の旅を終える人はいないと思うんでね、めっちゃ行列になってる。半端ない。日本最北端到達証明書発行書って書いてますけど、僕の場合は証明書なんて発行してもらわなくても、もうこの YouTube を上げたらね
証明されますからね。証明書だったらね、誰かが勝手に買ってきて俺行ったって言ったらいいかもしれないけど、 YouTube は僕が行ったってもう分かりますからね。皆さんも YouTube 上げましょう。マジかよ、この階段登んの結構涼しいからいい感じやなと思ってたら、またこういうのが出てくるの。もうこういうのは島旅だけにしてほしい。明日からの利尻とか礼文でこういうのが出てくると思ってたけど、むしろこの階段が登りづらいから、この横の道の方が登りやすいっていう。っていうか車で来れてたんや。あ、普通に鹿おるし、いいっすねこれ。旅感出るなこれ。普通にエゾシカがいる。でかっ。あけぼのの像の周りめっちゃおるやん。気がついたら。でこれがあけぼのの像って書いてますね。でこのあけぼのの像っていうのが北海道の牛乳生産量100万トンと飼育乳牛50万頭突破を記念して1971年に建立されたと。そういうやつなんや。チャンネル登録10万人達成で建てもらうのみたいな感じと一緒か。昭和20年から30年代から酪農への転換が進められたと。畑作からね。でここ真面目に読んでたら後ろにめっちゃおるやん。隠れてたんか。しかし角がすごいな。角が綺麗。カオスやな。すげえな。慣れすぎやな。いやあいつとかもくつろぎすぎやろ。角が結構テカテカしてるんですね。なんかニスでも塗ったかのようにめっちゃツルツルしてる。うい、うい、うまいか、うまいか。うまいですかね。おい。うふふふ。綺麗やな。いろんな像があるな。こっちもなんかあるぞ。あの形のアイスとかないんかな。アイス食べたい。僕が鬼怒川温泉ホテルの動画とかで作ったソフトクリームみたいな感じじゃないですか。ここも花が咲くんですね。アルメリア。鐘がある。まさかこんなとこにも。南の方には結構愛の鐘とかありましたけど、世界平和の鐘でした。愛の鐘とかじゃなかった。子育て平和の鐘。素晴らしい。めちゃくちゃ素晴らしいじゃないですか。愛も素晴らしいですけどね。でももうちょっとやっぱ視野の広い鐘でしたね、ここの鐘は。そして祈りの塔なんや。ああ、なるほどね。なるほど、戦争に関係してるんですね。折り鶴の尻尾みたいな。世界平和の鐘ってなんかモンゴルにもあったな。モンゴルにもこんな建物で世界平和の鐘ってあったな。同じやつがこんなとこでシンクロするんですか。そりゃ
行くぞ。めっちゃ響くやん。そしてこれは子育て平和の鐘。子育て平和都市を宣言したらしいですね、ここの稚内っていうのは。なるほどね、素晴らしい。日本全世界になってほしいところですね。はい、これ鳴らしたいけど、どうやって鳴らすの？鳴らすやつがない。鳴らせないな。自分で鳴らせっていうこと？人に頼るなと、そういうことですかね。自分の頭で考えさせろと。子育てもそうじゃないですか、子供に何でもかんでも与えてあげるんじゃなくて、自分でこの鐘をどう鳴らすのか考えろと、そんなことも教えてくれるんですね。素晴らしい。これはあれか、1983年9月1日ニューヨーク発アンカレッジ経由のソウル行き大韓航空便がソビエト領空に入っちゃって、ソビエト戦闘機のミサイル攻撃により迎撃されたっていうことがあったんですね、1983年。日本時間9月1日午前3時26分頃、同機に乗っていた乗客240名と乗員29名計269名の全員が死亡したと。日本人の犠牲者は28人、在日韓国人1名、乗客の国籍は16カ国にも及び、平時の民間航空の産地としては史上最大級のことであったと。なるほど。なんでその航路を全然違うとこに行ったんやろな。大韓航空撃墜事件、それの慰霊碑みたいな感じか。これがいろんな事件があるんですね。それもそういう争いみたいなのがなければ、他の国の空を行ったからといって撃ち落とされることはもしかしたらなかったかもしれないですよね。恐ろしいことです。事件の真相は必ず近い将来に明らかにされるでしょうと。だから分からんのよね、なんでそっちに行っちゃったかとかね。そもそも行っちゃって、いきなり撃ち落とされたっていうのも、謎っちゃ謎なんかな。おっと危ない。エゾシカの糞を踏むとこやった。ここにも慰霊碑がありますね。日本海軍とアメリカ合衆国海軍との戦いにおいて日本海に眠る日本船舶乗員乗客並びに宗谷海峡に眠る米船和風乗員を偲んでと。パラオのね旅とかグアムの旅でもそういうなんか戦争のことをねやっぱりこう顧みる機会ありましたけども、こういったところでもやっぱあるんですね。やっぱ国境のね島っていうのはどうしてもやっぱこう戦いに巻き込まれたりというか戦う拠点になったりしますよね。対馬とかもそうでしたけども。そう帰ろうと思ったらめっちゃ膝痛い。やっぱ寒くなってきたら膝痛いですね。対馬の動画みたいになってる。いててててて。なんかそういえば泊まってる人とか多いなと思ったら、なんか9月8から稚内マラソンがあるんや。それで帰りの飛行機とかもあんま空いてなかったんや。来週からなんか結構空いてるっぽかったもんな。じゃあなんか白い道っていうのがあるみたいなんで、それ行ってみたいと思います。もうそれ行ったらほぼほぼ行くとこないですけどね。レンタカーもったいないな。あと温泉があるんで温泉入ってもいいな。なんかすごいヒッチハイクしてる人とかいたけど、いるのは何を言ってるんかな確認しなかった。白い道スタート地点がここみたいですね。やっぱり雪が降る場所なんで、こう雪が降った時にここが道ですよっていうのが分かるようなマークがずっとついてますね。秋田とかでもあれあった気がするな。青森とか利尻富士も綺麗に見えてる。そうか、4日後にマラソン大会があるから人多かったんか。五島列島福江島行った時もちょうどマラソンの時期に行ってしまったな。
なんか今シーズンちょうど終わったぐらいにマラソンがいろんなとこで始まるんですね。そこ左が中学校ですね。宗谷中学校。あったしか注意。あれ綺麗やな景色。宗谷公園っていうところに入っていきます。この先に白い道があるみたいですね。あ、白い道、ゴール地点や僕。ね、ゴール地点じゃなくてスタート地点に行きたい。こっちじゃ行けんみたい。ゴールから行ってしまうよ。ここがスタート地点や。まあゴールからスタートに行くか。どっから行ったんやろ。バイクの人は行けてるな。ちょっと戻ろう一旦。何やねん、どこに入り口あって。ナビはここ。あの人もここ行った。もう一回あの道渡るつもりなんかな、あの人。あの人についていったら良さそう。全然書いてへんやん、入り口とか。うわ、気持ちいいな、ここ。走ってて気持ちいい。最高のドライブ日和やな。この人も気持ちいいからもう一回走ろうって思って走ってるんかな。子供がなんか滑り台何回も滑るみたいな、そういう感じなんかな。そんな少年のような心も思い出させてくれるんですね。この白い道は、いやこのじゃない、まだ白い道には行ってないけど、やりましたよね、子供の頃。何回ももうええやろって親に言われても、こう何回も何回も滑り台ね滑る、この感覚じゃないですか。あの人もきっと白い道をもう一回あの人が通ったらそういうことですね。あれちょっと恥ずかしくなったかな。あ、何ここ。なんかここ行こう。この人についていこう。なんか良さそう。おお、めっちゃ絶景やん。おお、これは、うわ、牛おる、牛。おお、これはすごい。フォレスターで行っててよかったな。俺あの人について行ってなかったらこの絶景見れんかったな。おお、これはすごい。さっきの人についていったらいいわと思ってたけど、さっきの人戻ってきて行き止まりでしたって帰ってきました全然あの人も知らんかったんや。めっちゃあの人に頼ってついていってたのに。でもこれ一本道やからマジで向こうから来る車とかめっちゃ注意しないといけないですね。さっきみたいなバイクがめっちゃ
全速力で向かってきたら終わりやな。違いますね。ここでもほんと走るのにいいっすね。気持ちいい。白い道にたどり着くだけや。こんなんないよね、しかも。いやー、これはでもあれですね、レンタカー借りた回ありますね。めちゃくちゃいい。ドライブルートだな。いやー、これは美しいですね。半端ないわ。いやー、美しい景色やな。風車の数がすごいな。お、白い道。約30メートル右折。キツネがいるじゃないですか。キツネがおしっこしてるじゃないですか。すごい。キツネ初めて見たかも。何もしないよ。ありがとう。ありがとう。猫みたいな感じやな。写真撮りに来ただけやから大丈夫よ。でも犬みたいな感じか。これが白い道？謎っすね。合ってるんかな。綺麗やけど。綺麗は綺麗やけど。すすきが美しいな。もうすぐスタート地点ってなってるな。合ってるわ。あ、来た来た来た。白い道、スタート地点まで200メートル。長かったな。さっきのそのでは逆走してきたってことか。無事に白い道行けそうっす。だんだん白くなってきてる。白い道来たー。白い、めっちゃ白いぞ。きたー。これぞ白い道。ほんまに白いわ。どっちやどっちや、どっちどっち合ってるんだ。これは美しい。スイープポイントもある。いや、素晴らしいな。本当に白いわ。まっすぐ白い道なんや。来たー、ここで終わりなんや。ここで
ここで入り口に来たわけですね。AI 公園っていうところに入ってきてしまった。戻ります。さあやってまいりました。スイーツがね食べたくなりまして、アイスクリームがね宗谷岬でずっと欲しかったんで、これ多分オレンジエッグっていう店駅前にもあったと思うんですけど、ここは本店になるみたいですね。間違えてるかもしれないですけど、ここ行きたいと思います。横やった。牛もいます。本店って書いてます。うまそう。なんかいろいろ売ってますね。クッキーとかも売ってるし、スイートポテトとかも売ってるな。どれが人気なんですか？メープルチョコっていう。これが人気なんですか？はい。じゃあこれ頼もうか。はい。高います。はい。下へ。はい。ちょっと僕しましまになってるかもしれないですけどね、光が。いただきます。うまいか。コーンも変わってますよね、なんか。濃厚やな。結構チョコが強いんで、クリームの甘さがちょっと分からなくなるな。クリームだけでもよかったな。うまいわ。うまいな。これ何個でも食べれるわ。さあやってまいりました。ヤムワッカナイ温泉ということで温泉入りに来ました。今4時58分で、もう40分後ぐらいにはレンタカー返すんですけど、15分ぐらいだけ入りたいと思います。海の駅、その中にあるんですね。この中にここなんかギャラリーみたいになってる。ストリートピアノとか子供が遊べるとこがありますね。この中にあるのかな。ここかな。蓬莱って書いてるけど、まだ違う。ここ何？稚内劇場とか。なんか急にレトロな、意外となんか見応えがある感じの場所に来てしまったな。これか。お風呂。これやってんのかな。急にレトロやな。大人19円？本当に？料金は入浴前にお支払いよ。ほんまに19円なのかな。いや違うな、ここ偽物や。2階にあるんや。15分だけ入る人いないと思うんですけどね。これが YouTuber です。ここ行きます。泉質お伝えしますね。はい、15分ほどね、サクッと入ってきました。結論から言うと、めちゃくちゃ良かったです。いや、なんかもうトロトロの温泉でしたね。青森とか、どこだったかな。青森っすね。青森で体験したようなトロトロの温泉でした。だから床注意せずに歩いたらもう滑ってこけるみたいな、それぐらいのなんかこう美肌の湯みたいな感じでしたね。いや15分でしたけど全然満足ですね。サウナとかもあったんで長居もできますね。本当に5時間ぐらい入り浸ってずーっとお風呂入るみたいなのもありだし、景色もめっちゃ綺麗でした。港が見えて、船の汽笛あれが鳴る時間とかも書いてたんで、お風呂入りながら音を聞くことができるみたいな
感じみたいですね。いやーよかったな。思ったより良かった選出。しかも値段はそこまで高くなかったし、タオル入れて880円みたいな感じだったね。タオルなしだったら680円ぐらいでいけるんで良くないですか。普通の都会の多分1000いくらぐらいの価値はあるレベルでした。サウナもあるし、水風呂もあるし、露天風呂もあるし、最高でした。それでは今からレンタカー返します。それでそのまま電車で南稚内の駅に行って、そこの近くにある一番行きたかった Google 評価 4.4 のお店に行きたいと思います。夕日の時間と一緒なんで、ちょっともしかしたらお店を送らせてもらおうかな。30分。まあ見え方によりますけどね。とりあえず返します。行ってきます。さあ、あっさりレンタカーを返し終えたんで、今から駅に向かいます。いや、早くも稚内ラストナイトですね。明日は、あ、そうや、明日どっからフェリー乗るんや。それ確認しとかなあかんな。明日、利尻島に向かって船で行きます。いや、なんせ気温が快適なのがめっちゃ良かったな。多分フェリー乗り場もあの奥かな。あの奥な気がする。あの黄色い建物っぽい気がするな。なんか歩いていけません。宿がもうすぐそこなんで、ゲストハウスっていう感じでドミトリーっていうことになりましたけども、アクセスはめちゃくちゃいいですね。稚内フェリーターミナルだけちょっと気になるな。多分そこやと思うんですけどね。でも別にフェリーターミナルともどこも書いてないな。こっち側に歩いていくみたいですね。そしたらフェリーターミナルにあるみたい。まあまあ歩くな。タクシーで行った方がいいのかな。歩いて3分か。違う歩いたら10分かかるね。やっぱタクシーで行った方がいいな。荷物めっちゃあるんでね。明日はタクシーでここからフェリーターミナルまで行きますか。それがいいですね。10分なんで歩けなくはないですけど、結構僕荷物今回持ってきてるんで、島旅に向けて体力温存しとかないとね。それがもう大人の穴場旅行ですからね。島に到着する前にもうバテバテになるわけにいかない。お、もう乗り始めてる。これか。めっちゃ並んでる。なんかみんな切符買ってるな。切符買わなあかんな。バイキがあったみたいです。南稚内200円です。最悪や。さっきあそこで募金したばっかりに100円が足りん。これでいけるか。全部やばい時間がない。やばいと間に合わない。ギリいけたわ。はい、200円でいいんですけど。ああ、そうなんですか。特急なんですか。はい、次何時なんですか。18時10分です。ああ、そうなんですか。じゃあこれ乗りたいですね。特急券も。はい、特急券も買わないといけないです。全然そんなんじゃないよね。特急列車だったらしいです。さっきのは320円。マジかよ。しかも新紙幣や使えませんって。新紙幣しかないし。マジか。1万円。なんでこう現金しか使えないんだろうな。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。行きました。難しい。いや、なんかね、稚内の本当良くないところは、なんか現金決済とかこれなんかカード使えないことが多くて、それによってめっちゃ時間かかったりとかややこしくしてる。これですね。あ、しまった。俺カメラ忘れた。車の中に。最悪や。なんでしまった。一眼レフを忘れてきた。うわ、最悪や。乗れん。しまった。さっきのレンタカーを返すところにカメラを忘れてきてしまった。もうタクシーで行こう。最悪や。ミスった。せっかくこのチケットまで買ったのにもう間に合わない。あと1分しかないから。なんで忘れたんやろ。後ろになんでか知らんけど置いてしまってた。うわ、もう間に合わんな。絶対無理や。電車が遅延してない限り無理やな。なんやねんこのハプニング。
無駄なお金を使ってしまった。まあでも特急があるっていうことも分かったしね、特急電車も一応撮ったし撮影したし、それで気づいたんですよ。電車見て一眼でも電車撮ろうと思ったらカメラ忘れてるみたいな。よかったよかった、まだ出発する前でよかった。何でもねそう考えたいですね。生きててよかったね。電車出発した瞬間にカメラを忘れたに気がついて電車から飛び降りて、ね、命を落とすよりはマシです。そんなことも教えてくれるんですね。ワンチャン遅延してんじゃないの。僕はそれに期待しますよ。もう行っちゃってますね。全然チャンスもクソもないわ。行ってもだわ。じゃあタクシーで行こう。金に物言わしてタクシーで行こう。だから僕電車嫌いなんですよ。こういうことばっかりなんで、全然仕組みもわからんし、急に特急券がいるとか言うし。すいません、雑魚屋まで。はい。到着しましたね、雑貨屋。結局9分前に到着です。ありがたいですね。タクシー1200円かかりましたけども PayPay 使えたんでね、なんか結局現金よりもキャッシュレス決済できた方がお得に感じますね。完全に間違ってるけどな。いやでもありがたい。現金をこうガーッと出したりとか、お釣りでバーッと入れたりとか、今財布とか閉めれてないもん。さっきの電車慌てて乗ってたから。ビールを頼みました。刺身とかも頼もうかな。刺身盛り合わせ。黒ラベルなんですよ、ここは。じゃあまずビールいただきます。さっきお風呂入ったんでね、絶対うまいでしょ。お通しがもずくですね。ビール飲んだらさっきの電車乗り遅れたこととか忘れません。もう振り返っても取り戻せないじゃないですか。電車乗る現実は戻せない。こうやってビールがそうやって振り返ってもしょうがないことはね、しょうがないって教えてくれるんですね。まさに旅立ちことを旅をしなかったらそんなこと学べなかった。これ刺し盛りの一人前の量がね、ほんと半端じゃないですね。めちゃくちゃ贅沢。どこからいただこうかな。ちょっとこれ日本酒もいただきたいな。ちょっとまず何やろう。これは半端ない。続々お客さん来ますけど、やっぱ予約してないとね入れないんですよ。予約しないとかちょっと考えられないですね。普通に予約するでしょ。ねえ、予約せずに閉店やったとかそういうのありえないですよね。よかった、今隣の方来られたんですけど、モーリーチャンネル知ってる方でした。やりやすいですね。ありがたい。タコもいただこう。タコしゃぶね食べたかったですけどね、2軒目にちょっと空いてるかわかんないですけどね。タコ美味しいんでしょう。まっすぐなくなるわ。ちょっとお酒飲むか。結構いろんな地域のお酒があるんですけど、どうせなら北海道のやつ頼みたいですね。
3つ北海道のがあるんで、ちょっとこれ順番にいくか。ありがとうございます。さあ、マグロ食べましょう。マグロ。日本酒合わせます。最高っすね。あ、撮ってますよ。全然いいっす。はい。あ、もちろんですよ。もちろんですよ。いいですよ。はい。僕からこう撮りましょうか。はい。いただきます。はい。空港のやつもさして。これめっちゃ長いのに3時間半。でもあれ以上ちょっと縮められなかった。あ、そうなんですか。はい。いろいろありすぎて。でかっ。一人で食べる量ちゃうやんこれ。いただきます。うまっ。これから取る感じなんですか。あ、もう撮ってます。今撮ってんですか。はい。急に撮ってます。なるほど。で編集して。はい、そうです。じゃああんまりしない。いや全然いいですよ。あそこの会話もいいところは使わせてもらうんで。使ってください。若いっすよ。もうちょっと年いかれてるのかと。僕今年46ですね。あ、そうですか。はい。若く見えますよね。若く見られますね。そうですよね。はい。30代ぐらいに。そうですね。それはやっぱよく言われますね。なんか会社勤めされてて。最初はしてて、でそこから独立して、でそこでなんかちょっと次の一手で YouTube やるかみたいな。ぶっちゃけ YouTube って結構儲かるんですか。最初は全然儲からないです。だから4年半ぐらいはもう赤字ずっと垂れ流しだったんですけど、今はやっぱ登録者数が再生数再生され、そう再生が全てなんですよ。まあどれぐらい広告が表示されたかとかによるんですけど、それによって変わるんで、一概に1万再生されたからいくらっていうのは人によって違うんです。広告の質とかに。そう今はちゃんと事業としていい感じになってますね。はい、僕も最初はどうなるかなと思ってたけど、今は結構その再生のお金も結構発生するようになったし、結構依頼も来るようになったんで、僕はまあ会社としてやってるんで基準が多分普通の人より高いと思うんですけど、普通の一般人だったらもう全然ありがたい金額だと思いますよ。サバいただきます。食べログとかであれですか。探してどこに。僕は全部 Google っすね。Google のマップで調べて評価が高いと、あとコメントを見てその評価が本物かっていうのだけ、そうなんかこれちょっと業者がやってんなみたいな。まあ東京の方やったらよくわかると思うんですけど、サバうまっ。日本酒うまいな。シシャモ。いただきます。朝も食べましたけどね。元でもなんかちょっと違うかもな、うまさが。あっさりしてる。濃厚やけどあっさりみたいな。日本酒が合いすぎる。次のこのトロ。これどこのマグロなんや。うまっ。飲み干してしまった。次のお酒は北海道の日本酒制覇しよう。ちょっと黄色い。来ましたね、男山。男山でええんか。
ああ、これはキレがあるな。キレがある。刺身に合いそう。ホタテいただきます。うわ、ウニ半分でも全然十分や。こっから僕ね、利尻島とか礼文島行って多分そこでもウニ食べると思うんですけど、ウニ飽きへんかな。それが心配や。ウニ嫌いにならんようにする。次の頼もう。なんか最近でも美味しくなった気がするんですよね。なんか日本酒全然昔と変わりました。変わりましたよね。雑菜とかあれ出してから、なんかやっぱフルーティーな軽いやつが、そうですよね。昔はなんか悪酔いするみたいなすごいイメージあったのに、今そんなんないですもんね。はい。一番高価な男山大吟醸。キレもあってでも後味がフルーティーですね。これはうまいな。獺祭とかそういう系のうまいよね。なんとお父さんとね一緒に旅されてて、お父さんはなんと83歳と、すごいっすね。僕も83歳になっても旅したい。すごいっすね。めちゃくちゃ元気じゃないですか。エアドゥで羽田から来たんですけど、はいなんか私が登録間違っちゃって親父の年齢が100歳。それはもう VIP 対応になるんじゃないですか。すごいですね。83歳でも旅できるんですね。西表で西表行ったの。西表で比内サーラの滝、そこをこう山なんですけど、そこを登るツアーがあって、はいはい。やったんですか。毎日筋トレ2時間して筋トレしてるんですか。筋トレ午前中あ、ストレッチ。午前中2時間ストレッチでもすごいです午後は2時間散歩してるんですよ。いや大事やな。いやでも勇気もらえますね。80歳超えてもこう旅ができるって。西表のツアーって70歳以上はダメなんですよ。参加してダメなんですか。65歳あ、65じゃダメなんですか。65歳以上はダメなんだけど、もう親父さん70、78ぐらい。70で参加したんですか。それはだって OK もらったんですか。年齢を詐称した。それ放送できんの。まあそれぐらい、まあでも顔出してないから大丈夫か。うちらよりも早いんですよ。その登るのが。だからそのツアーの人にバラしたら、いや全然もうおやすみなんで大丈夫。やっぱ日々のトレーニング、大変ですよ。ストレッチが。その時は鍛えてたんですか。その70。もうずっとですよ。ストレッチどっち。筋トレ筋トレじゃないね。ストレッチ。筋トレっていうし、あ、筋トレもしてるんですか。ダンベルやってるんですか。何キロのダンベルやってるんですか。3キロ。あ、でもそれでもねやることは大事なので。それを毎日やってますから。いやー毎日すげえ。10年もすごいですね。差が出るわけですよ。同じだいや、そりゃそうです。何にもいや、そりゃそうです。いや、そりゃそうですよ。小さな積み重ねがね、そうです。やっぱ差を生むわけですね。いや、これも学びっすね。なんかやってますか。ね、3キロのダンベルでもこうやるだけでも大きな差を生む。そんなことを学ばせてくれるんですね、この旅は。まさに旅は自己投資ですね。なんかちょっと前髪気になるけどな。まさに旅は自己投資ですね、これ。まさに旅は自己投資っていやーすごいですね。いや僕だって今まだ40代ですけど、いつ旅できなくなるかわからんと思って動画もね、ずっと見られる動画作ってるっていうのは、もしかしたら明日旅できなくなるかもしれないじゃないですか。その時に過去に行った旅が稼いでくれるようにと思ってやってるんですけど。韓国で1日3万歩歩いてた。3万歩ですか。3万歩とか歩いたことないですよ。僕ベネチアでめちゃくちゃ歩いたなと思っても2万5千とかでしたよ。
ソウルタワーあるじゃないですか。あそこまで4度歩いて行ったりして。半端ないですね。歩くって大事なんですね。いやー、僕みたいな年齢で膝が痛いとかね、もう人生の甘いですね。すごいっすね。83歳でもやれるんですよ、まだまだ。僕もそれぐらいまで YouTube 続けられるように頑張ろう。いや、素晴らしい。一駅電車乗り遅れたけど歩いてくるべきでしたね。タクシー使ったらあかんかったやっぱ最北端のね稚内なんで、結構置いてある焼酎とかが朝日控えてますねとか屋久島とかね、結構南のものが多いですね。やっぱこう北の人は南に憧れ、南の人は北に憧れみたいな、そういう感じなんですね。勉強になりますね。カニ雑炊です。うまそう。めちゃくちゃボリューム多いな。2人分やんみたいな。カニ雑炊とかね、北海道らしい。うまっ。これはうまいわ。カロリーゼロに感じるぐらいうまいな。ちょうどね、僕実はホッケの骨が引っかかってたんですけど、このカニ雑炊のおかげで治りました。必要やったんですね。無駄だと思えることも実は必要だったんですね。そんなことを教えてくれるんですね。いや、ありがとうございます。気をつけて明日レイブン楽しんでください。はい、ありがとうございます。またどうかで。ありがとうございます。いや、勉強になりましたね。ありがたいです。視聴者さんに出会えることは。僕も一人旅で寂しいですからね。どんどん皆さん声をかけてくださいね。いやー、美味しかったですね。こっから2軒目とか行けるんかな。ちょっとブラブラしてみますか。この南稚内、今日最後ですしね。結構もう多分閉まってると思うんですよね。なんか寿司屋さんだけ開いてそうな感じなんですけどね。寿司今から食えるかな。結構食っちゃったんでね、さっきの店9000円ぐらい食べちゃいました。いや、ほんと美味しかったですね。いや、まあ現金決済だけは断念ですね。もう稚内現金決済がマジ多いっす。現金下ろしといて正解したね。クレジット対応してくれたらね、めちゃくちゃありがたいんですけど、なかなかないですね。いやー、夜はちょっと寒いぐらいですね。昨日はなんか涼しいぐらいに思ってたけど、寒いな。半袖半パンとか頭おかしいですね。今何度、20度ですね。ちょっとやっぱ長袖がいるかな。やっぱこの南稚内は結構栄えてるんですかね。すき家があったりとか、壺八があったりとか、チェーン店も結構あるんですね。で駐車場はね、ここやっぱ稚内は有料の駐車場が一切ないって言ってましたね。それはいいですね。なんか住みやすそう、そういう意味では。あ、こういうなんか新しいバーもありますね。 H&K エミコっていう軽食店とか、あれか、ひな寿司。あの寿司屋さんがまだ開いてるっぽいんですけどね。寿司食えるかな。でも 4.5 なんですよね、評価が。なんかちょろっとだけ食べれるんやったら食べたいですけどね。寿司ちょっと食べてみたいな。ちょっと行ってみるか。ここね、ひな寿司。結構明るい店やな。全面禁煙になってるやん。しかも結構いろいろあるけど、さすがに特上寿司を全部食べる胃袋は残ってないんで、なんかお好みで頼もうかな。これがジムのベタタクシーに帰ります。中はねちょっと
映せなかったですけど、めっちゃいい店でした。話し込みました。ありがとうございます。はい、タクシーで稚内駅に戻ってまいりました。因縁の稚内駅ですね。僕は電車との相性が良くなく乗れませんでした。はい、タクシーで戻ってまいりました。やっぱ車がいいっすね。いやで、寿司屋さんね、本当にいい方で、いろいろ教えてもらいました。島のこととか、お魚のこととかね。魚も全然取れる魚が変わってきてるらしくて、イカとかももうほとんどこの辺では取れなくなって、タコも9割ぐらい取れなくなってると。で、ブリがね、本当は富山とかで取れてたんですけど、今こっちの方で上がってきてて、本当は鮭を取りたい量のところにブリが入ってきちゃうと。で、そのブリもなんかちょっとこう血が混じってる感じで入ってくるんで、商品価値がないみたいな感じで、ちょっといろいろとね、やっぱ漁業問題だと。で、あとカラフトとかのね問題とかでもね、国後島とかね、択捉島とかも一時期こう2つの島を返してもらうみたいな話があったのに、それをやめてしまったみたいな。それもすごい、それやってたらね、かなり水産の豊富な水産海域取れてたんで、また変わってただろうと。いろいろ考えさせられますね。その意見が全てじゃないと思いますけど、そういうやっぱきっかけくれたの嬉しいですね。いや、本当に寿司もめちゃくちゃ美味しかったです。ぜひ行ってみてほしいです。はい、おはようございますと言っても今もう10時48分なんですけども、今日はね朝からちょっとゆっくり、仕事をしてました。で、今日だけねちょっと天気が悪いみたいで、今から利尻島に向かうんですけど、今日はねなんか利尻島で僕レンタカー借りれなかったんですよ。空いてなくて。で、明日レンタカー借りてぐるっと回ろうと思ってるんで、明日は天気良さそうなんでね、今日はねちょっと仕事も詰まってるし、移動と、ちょっとこう街歩きみたいなだけするみたいな感じにしようと思ってます。うまいことなってるんですね。大事な時は晴れてくれる。船はねやっぱ天気が良くなって揺れてくれた方がみんな楽しめますからね。そんな取れ高の神様まで味方してくれるんですか。ありがたいですね。これでね、稚内の旅も終わりになります。皆さんの目にはねどのように映ったでしょうか。で、僕の率直な感想としては、やっぱりね日本最北端っていうパワーはすごいなと、一生に一度は行っておかないといけないみたいなね、空気にさせてくれる場所だなと思いました。で、見どころみたいなのもめちゃくちゃいっぱいあるわけじゃないんで、一度行けば大体皆さん同じところをこう観光して同じところにたどり着くんじゃないかなみたいな感じがしましたね。で、最北端だけあってものすごいやっぱ絶景が見れましたし、空気もねすごいいいっすね。気持ちがいい空気ですね。なんか冬はねやっぱこの辺めちゃくちゃ吹雪って、言ってましたけども、この夏場はめちゃくちゃ過ごしやすくて、特に僕今9月のね5日にいますけど、汗が出ないぐらい涼しくて、気持ちがいいですね。冬はねめちゃくちゃ雪が吹雪いたりするのに、それでもやっぱりここに住んでる方がいるっていうのと、やっぱり最北端ということで、その日本の領地とか、そのなんか領海とかその辺のねいろんな歴史があって、昔はたくさん魚も豊富に取れてたけど、今だんだん取れなくなってきたとか、いろんなやっぱりこう深い歴史があるんだなっていうふうに思いましたね。そのカラフトの問題とかね、昔はカラフトにも船が出てて行けたらしいんですけど、今その戦争のこともあって全く行けなくなったりとかしてて、いろいろ学びがありましたね。で、観光の方なんですけど、正直僕は何回も言いましたけど、やっぱキャッシュレスの決済がやっぱ遅れてるっていうのはあんまりよろしくないなって個人的にはやっぱ思いましたね。で、お店も閉まるの早いんで、ちょっと島感覚ですよね。その僕が今まで行った南の島とかに比べると、そのレンタカー含め、飲食店もね値段が結構張るところが多いのに、キャッシュレスは使えないっていうことなんで、そこはねちょっと改善してほしいなと思いましたね。むしろなんかキャッシュレスしてないことで領収書の対応だったりとか、そういうのに追われてるみたいなシーンもちらほら見たんで、もうやっちゃっていいんじゃないかなと思います。最終的にはそっちの方が儲かるんじゃないのと思いました。あとはレンタカーがやっぱ不足してるっていうのと、レンタカーがあんだけ高いんだったらもうちょっとこうバスもあってもいいかなと思うんですけど、その辺もやっぱ需要と供給の関係なんでしょうね。
結構やっぱ最北端っていうことで来られる方が多いので、言ってみればその頑張らなくても勝手にお客さんが来るみたいな、多少そういう地域であると思うんですよ。他のところに比べるとですよ。決してみんなそう思ってるわけじゃないですけど、だからその辺が影響しているのかなとはちょっと思いましたね。でも皆さんも本当に、一生に一度は行くことをお勧めします。これ合ってんのかな、ちょっと時間間に合いそうか不安になってきたな。これ結構降りてるってことはもう船は到着してるってことやな。いやー、それにしてもね、やっぱウニのうまさとかやっぱ海鮮系のうまさは別格でしたね。やっぱさすがって感じで、ウニの値段がめちゃくちゃ高いところとなんか結構リーズナブルに提供してくれるところとあって、その辺もなんか合ってないようなもんなんだなと思いました。あとは宿も高かったですね。宿も高い。ゲストハウスでもやっぱ6000、7000するんで、それもちょっとオンシーズンにね稼ぎ抜かないといけないみたいなところがあるんで、そういう風になってるみたいですけど、それもなんかね、冬の楽しみみたいなのが作れるとまた変わってくるのかもしれないですね。常識をね変えていかないといけないですね。めっちゃ走ってる人おるやん。やべ、俺もやばい。しかし結構余裕持ってきたつもりやん。来ました、稚内フェリーターミナル。なんか斜めになってんな。ネットで買っててもチケットの発券がここで入れそうです。来た瞬間に森岡さんですかって言われたんで、多分僕しか受付済ましてなかったんでしょう。またやってしまった。おかしい。結構早めに出たつもりやったのにな。あれですね、チケット一等席を取りました。っていうかそこしか空いてなかったです。こういう店もあったんですよ。めっちゃ並んでる。流れるように無駄な時間が一つもない。汗だくや。何が稚内汗かかへんやねん。ちょっと汗ばんでるわ。それではね、利尻島に向かって行きます。Keep on driving till the sunrise. We're gonna be alright, just right. I know that we can make it, reach out and take it. We're gonna be alright, just right. I know that we can make it, reach out and take it. いかがでしたでしょうか。まさに一生に一度は行くべき魅力的な絶景とグルメが満載ではないでしょうか。このまま引き続いて利尻島、礼文島の動画も出していきますので、ぜひご覧くださいませ。このような動画をもっと出してほしいと思ったら、皆様のいいね、コメントぜひお願いいたします。メンバーシップではここでは言えない旅の裏話や近況報告などを毎週させていただいております。メンバーも続々増えておりますので、皆様の参加もお待ちしております。 LINE 登録でお得な情報を配信いたします。登録お願いします。僕と一緒に仕事したい方はぜひ気軽にメッセージください。詳しくは概要欄をご覧ください。人気の着るリュック、モーリーショップで買えます。旅行にめちゃくちゃ便利です。皆さん旅行行くのに着るリュック使ってますか？これ今僕着てるんですけど、見てください。これパッと見そんななんか物入ってるように見えないですけど、実はめっちゃ物入ってます。財布はここに入ってますし、名刺、パスポート、イヤホンも必要ですね。急にスイッチやりたくなったら任天堂スイッチあります。で対戦したいなって言ったらもう1本入ってます。それ入れても薄いんです。そして鍵ね、
車の鍵つけたりとか財布だったりとかも入れることができます。財布何個入れんねんって話ですけどね。そして外側にももちろんポケットが2つついておりまして、除菌シートだったりとかも入れれますし、なんと後ろにですねペットボトルもですねこう入れることができるんですよ。これだけでもめっちゃ入れやんって思うけど、なんとこの後ろにですねパソコンまで、これだけ物が入ったらもう旅行先でご飯食べに出かけよう、でもスイッチやりたいかもしれんし、仕事ももしかしたら入るかもしれん、喉も渇くかもしれんみたいな、そんな心配性のあなたでも全部入れていけます。リュックとか背負ったらやっぱスリにあったり怖いじゃないですか。キルリュック、旅行する人には絶対必須です。旅は自己投資。キルリュックベストの新作キルリュック2も出ました。ここにはポケット追加されまして、さらにサイドファスナーだったりとか隠しポケットも追加になってめちゃくちゃパワーアップしてます。肩幅も細くなって女性の方でも着やすくなってます。ブラックとネイビーどちらが好きな方をどうぞ。旅は自己投資。僕のことをもっと知りたい方はサブチャンネルもチェックをお願いいたします。